送り狼。現代では親切を装って女性を自宅に送り、隙を見て襲う男という意味で使われる。しかし昔の送り狼は全く違う意味を持っていた。送り狼または送り犬と呼ばれる怪異。夜の山道を一人で歩いていると、後ろから狼や犬が静かについてくる。逃げても離れず、一定の距離を保ったまま追跡。そしてもし転んだり足をくじいたりすると、その場で襲いかかり食い殺されると信じられていた。一方で送り狼を人間を害獣や妖怪から守ってくれる存在と信じる地域もあった。ではこの伝承の正体は？有力なのはかつて日本に生息していたニホンオオカミが由来という説。一定の距離を保ってついてくる行動や山の神の使いとする信仰が重なり、伝承が生まれたと考えられている。